キー。あじいさんお願いします。あじいさん聞こえますか？あ、入ってます、すいません。放送席、放送席。それでは今季、福井県リーグサッカー選手権1部リーグを見事に制したオケツチの守護神、2人のゴールキーパーにお越しいただいております。イエーイ。さあ、それではまず、今日の最終節をですね、見事無失点に抑えた安田選手に、今日の試合どうでしたか？疲れました。疲れました、はい、暑かったですもんね、はい、そうですね。その中で、結構ディフェンスの統率がですね、宇野選手抜けて難しかったんではないかなと思うんですけども。そうですね、まあ、どうですか、はい、その辺は穴が抜けたんでやっぱり難しくなりました。宇野選手に抜けた穴は大きいと、はい、どうですか。すいません、安田選手、いいですか、いいですか。スタジオどうぞ。はい、いいですかね、すいません、はい、どうもこんにちは。守護神と言われているわけですが、気分的にどうですかね。プレッシャーなど感じないですか？いや、特別プレッシャーはないですね。はい、止めれば止めていくほどすごいみんなから期待感じるじゃない、期待をこう背負うわけじゃないですか、はい、そういうのは力になるんですかね、それともプレッシャーを感じるんでしょう。力になりますか。さすがですね、ありがとうございます。個人的に今シーズン竹原選手をですね、おご、ったシーンもあるかと思うんですが、この辺の気持ちっていうのはやっぱり竹原ダメだっていうことなんですかね。そうですね、できるのにやらない、やらない、はい、その辺がやっぱダメだ。そうですね、はい、八百屋にサンマを打ってた、はい、名言ですよね。あれはついさん、ついさん、あの金巻選手から、はい、あの西田選手へのインタビューが、西田選手の、はい、質問があるそうで、はい、ついさん聞こえますか。はい、はい、はい、西田選手なんですけども、はい、首からお腹にかけてのちょっと毛を見せてもらいたいんですけど、これおけ毛を、はい、これ出しちゃいます、これ、はい、これあの時間帯大丈夫ですか。大丈夫、悪魔勝負出ました、出ました、出ました、これ、うわ、上向きですね、これ。大丈夫ですか、カメラさん。はい、すみません、ありがとうございます。西田選手も今シーズン頑張っていただいて、いきなりどうですか、出た試合は感想などありますか。そうですね、まあ4試合で6失点と、はい、多いですね、多いですね。で、まあ、アンサーさんは1失点だったんで、まあ、やっぱさすがかなと、まあ、自分もそれにまあ負けんようにやりたいかなと思います。はい、はい、ということなんですけど、スタジオどうですか。あの奥越 FC はですね、はい、あの今シーズンリーグ最少失点ということで、はい、あのお二方守ってて、あのどうですかね、最少失点ということを受け止めて、どんなものですか。はい、ディフェンスの要の最少失点、今シーズン最少失点ということで、まあ、ディフェンスの要のキーパーを取ります。どう見たかということで、まず安田選手から。すみません、ね、カメラ。いや、当然の結果だと思います。はい、まあ、その辺はディフェンスの頑張りもあったと。そうですね、途中あの宇野選手も抜けたこともあったんですけど、はい、まあ、まあ、はい、人口選手も頑張ってくれたと。そうですね、はい、はい、しか言ってない。勝手に喋るもんだ。さあ、会場にあの西田選手の息子さんも来ていただいておりますけども、りくちゃん、一言。いや、いらんということです。困ってる。スタジオ一旦お返しします。はい、スタジオです。すいません、西田選手にお質問があるんですけど、あの PK 戦になった時なぜわざと逆へ飛ぶんですかね。そ、その辺ちょっとちゃんと話してもらえますかね。ちょっとノブさん、ね、聞いてください。この後も課題ですもんね。そうですね、オケチの課題の、まあ簡単に言うと、まあ、センスがないと、いうことなんですけども、これはあのこっち PK 職人のアンシャさんにですね、よろしくご指導のもと、それでちょっと改善していこうかなと。じゃあ続きまして、はい、アンシャ選手に質問です。はい、なぜそんなに怒るんですか。なぜ怒るんですか。今日も怒ってましたよね。怒ってました。西田選手に怒ってました。まあ、た
戦う姿勢を当初も見せてるというゼロなんで飲むちゃん殺して鼓舞してる。すいません、最後に一言、西田選手に一言お願いしたいんですけども、はい、西田選手、はい、家庭をお持ちなんですね、はい、で、おけつもされていると、はい、非常に辛い立場だと思うんですけども、おけつのゴールを守るのと、はい、家庭でのセーブ、セーブ、セーブ、どちらの方が大変ですかね。大変ですか。まあ今から奥越の若い者も結婚して子供増えていくと思うんですけど、まあ家を守るのは大変ですけども、やっぱり自分がしたいサッカーのためにある程度犠牲にするのもよろしいかなと思います。頑張ってみましょう。なるほど、はい、